チカチになるので焼いていただいて焼けたかなっていう匂いがしてくるので、そうなると完成です。YouTube のお礼です。ありがとうございます。ちょっとじゃな。味違う？わからん。こぼれてるよ、こっち側に。ほぐしてるでしょ。ほぐしてないよ。そんなんしたことないよ。絶対ほぐしてる。何この丸い玉ねぎか。
めっちゃいいですよね。パンがもうシンプルにうまい。いただきます。ちょっと強くできたな。うまいね。うまい。このカスタードクリームが本当美味しくって相変わらずのこの茶色いスポンジ
せん。